ほら、遠慮するな。見るのはタダだ。すごい品物が揃ってるぞ。これは魔術師アエラマスが所有していた奇跡の一品たちだ。一生に一度の機会だぞ。どうやって手に入れた？宝を進んで手放す魔術師など初耳だ。アエラマスの意志を確かめた者はいない。火あぶりになった。財産を一緒に焼かなかったのは変だな。ウィッチハンターがあっさり転売を許したのか？許してくれたとも。収集品としての価値しかない。普通の商品にしか見えないからね。なるほど、確かに普通の品ではなさそうだ。それぞれが魔法の鍵だとの噂だ。この鍵と合う錠前がどこにあるかは噂されてないか？残念だが、知っていたら売るわけがないだろう。アエラマスの家はオクセンフルトの南だが、今は廃墟だ。彼を捕らえるのにウィッチハンターは多大な犠牲を払った。何があるか見せてくれ。またな。ここの人形だ。彫ったのではなく魔法を使って作られている。トリスに聞いてみよう。家は完全に崩壊しているが、魔法陣は無傷だ。鍵のかかった門のようだ。アエラマスの所有物を使えば開けるかもしれん。はあ、ひどい匂いだな。この匂い、腐ったチーズだ。アエラマスはチーズ占い師だったのか。このチーズは一体何でできてるんだ？ネッカーの母乳か？気をつけなくては。チーズの試練、エセミルに行ったら喜ぶだろうな。あとは何が待ち受けてるやら。
この発見はランバートに伝えないとな。フォグレットは古いチーズへの免疫がある。何かの貯蔵庫だ。あたりを調べた方が、あれを消す方法を見つけなければ。障壁が消えたな。この剣がアエラマスのチーズのように危険なものなら持っていく価値はある。エメンタールとでも名付けるか。